ケロさんまたやりました。センサーないですから今。うわ虹よ出たんじゃない。いやいや出ない出ない。夏ここ歌ってる。ポロです。チェロです。ポロチェロです。はい、ラグナドやっていきましょう。いきましょうかね。前回ね、常夏、ココナツ、ドーナツという掛け軸についてね、ちょっとご説明させていただきましたけども、まあ、そんなにね、石を消費してゲットしなくてもいいのかなという掛け軸になってます、まあ、ただね、むちゃくちゃ可愛いよね。可愛いね。性能はそうでもないけども、グラフィック完璧みたいなね、そうね、猫ちゃんいるしね。そうで、もう一つがね、ユーザーさんが書かれたコンテストで総合大賞に輝いた作品ですね、こちらが。あ、そうなんだ、うん、言われないと気づかないぐらいのクオリティだよね。いや、本当に、うん、いやすごいね。めちゃくちゃ上手ですね。こんなの描ける人、本当尊敬するよ、もうこの影とかさ、このなんていうの、草木とか。そうね、すごいよね。愛を感じるよね、そしてね、うん、俺も本当バカボのパパぐらいしか描けんけさ。そう、しかも色なしの。チェロスさん、バカボのパパだけはうまい、うん、いやこの前ね、ケイリーの部屋でね、カレンダーのあの、うん、あるやこうだ、あのホワイトボードみたいなやつが。ああ、ありますね。あそこにちょっと印鑑待ちでさ、ちょっと待っとったけどさ、そこにバカボンのパパ書きよったんや。うん、経理の人が立ち上がってね、あのスタンディングオベーションで。そこまで。バカボンのパパ5秒ぐらいで書いたけすごーみたいなっていうね、ワンシーンがありましたけど。なるほどね。はい、ということで、早速ね、僕はチケットだけで終わらせるかな今回は。10連うん、お早い。うん、しょうがないかな、うん、まあ、やっても20連いきましょうかなっていうところですね、うん、じゃあやっていきます。こういうね、物欲センサーがない時に限ってね、いや出てるよね、引くんですよ。いや本当に欲しい時には引けないというね。あ、そうでもなかった。分かんないよ。あ、でも SSR はもらったかな、これ。鬼が出るか。じゃあどうなの。もう後ろではね、猫の大運動会が始まってますけど。そうですね。うわ、あ、 SSR もこれも20連するしか。まあまあそうですね、うん、おみやは持って帰らないとね。そうですね。じゃあ10連だけやります。でもジェロさん、2万3000個もありますけど。いや結局さ、出し渋るのはどうかと。いや追加のコラボキャラの情報がね、全然ないじゃないですか。あ、いやいやいや、もう鬼が出るか。ジェロさんまたやりました。センサーないですから今。うわ虹よ出たんじゃない。いやいや出ない出ない。夏歌ってる。助けまんま。あ、ありがとうございます。上手よね。上手ですね。すごいよね、ポロさんもちょっと頑張って描いたら、ね、そうね、自分の描いた絵がこんな掛け軸になるってこんな嬉しいことないよ。1年ぐらい描ければどうにか。夏まあそうですよ、ね、いやまあでも、うん、おみや持って帰ったいい。でもなんかこう来てるんじゃない。いやいや、行かない。なんでそのもうもっと行かせようとするの。大丈夫です、ここら辺でね。帰りましょうか。じゃあ帰りましょう。はいはい、変わりましたよ。はい、じゃあ行ってきますか。行きましょう。ポロさんチケットなし。チケットなしなんですよ。で、石で20連石で20連やっていきますか。行きますよ。ポロさん、石で20連するほど余力がなくない、うん、そうなんですよ。うん、なのに私頑張って半分減らしてね、うん、回そうというのにチェロさんの渋り方許せない。さあ来い。ポロさんは別にあの性能とかじゃないもんね。さあ来い。性能とかじゃないからね。いざ参ろう。あ、ダメか。あ、 SSR かな。ああ、SSR が出そうな。お、これ SSR だよね。これは多分。お、おお。え、もしかして。ドドメキちゃんやけ UR かもね。面白い。本当に来ちゃう？ね、来なかった。でも絶対この3つの中にあるよね。さすがにね。おお、よかったよかった。ありがとうございます。コウさんも頑張って書いてみてよ。そうね。次あるかわかんないけど、今のうちからさ。あ、そうね。うん、時間かけて。そう、1年ぐらいかけてね。お、2つ。あ、じゃあもう最後です。早いですね。まあまあ全然いいと思うよ。20年回したことに僕は敬意を表しますよ、うん、そうでしょう。うん、
おみや、おみや。心してかかるな。お？お？忘れた頃にやってくる。ココナッツがいっぱい出てきた。ココナッツが。確かに。ココナッツですね。うーわー、なんだろう。二人のアイラも大変やったね。本当だ。あれ UR が出た時のこのガチャ限定の歌ですから。いや、そう、虹が出て私も歌おうかなって思ってたんですけど。そうでしょう。残念でしたね。買えませんでしたね。まあでもチケットゲットできるでしょう。うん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 。だから追おうかなと。いや、追わなくていいって。あの次の掛け軸とかで追った方がいいよ。僕の前回の説明聞いてました、ポロさん。うん、性能的にはあまり引かなくて良いと、うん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 、ただね、ビジュアル的には引きたいなっていうね。うん、でも、ポロさんビジュアル的にってよく言うやん、うん、もう一回見返したことある？いや、コレクションすることに意味があるんですよね。この掛け軸可愛かったよねとかで眺めたりとかさ、うん、してないでしょ？してないですね。画面に出た時にわー、やっぱり可愛いってなる。あー、それはね、娘と一緒ですよね。可愛いかーってなる。これ欲しい欲しい欲しいって買ってあげたら全然使わないみたいなね。一緒、親子やね。言うて掛け軸そんなに装備できないからしょうがないよね、そこは。うん、まあね、そうやけど、うん、はい、ということでね、二人とも出ずと、つまんないこと言わないで。二人ともね、出なかったということで、え、まあ、次のね、ガチャもうそろそろあのコラボの続報あってもいいんじゃないかなと思いますけど、うん、まあ、このままもしなかったらね、うん、ちょっと今後のラグナロについてちょっと考えたいなと思いますよ。おお、怖い怖い怖い。はい、では今日はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。